小槌チャンネルいつも来てくれてありがとうございます。チャンネル登録してくれると嬉しいなと思っております。坂の上田村麻呂の話の時に出した本があったじゃないですか。うん、大倉市は印刷局で出した本ね。そうそうそう、その本です、うん、あれはそうか、山本武の図を使うのに出したのかな、何回やるけど。こんな本やね、これ立派な本やね、ええ、ね、これ案外みんな持ってないと思う、古銭やってる人でもね、ええっていうのはこれ大蔵省の印刷局が、福沢諭吉の紙幣なんか出したちょうどその時が、大蔵省の印刷局の100年目、創立100年ということは約40年前の本ですね。そうやね、そのぐらいの福沢諭吉が40年ぐらい前ですか。奥付けを見たら分かるかな。昭和59年か、昭和59年の12月に出てんねんけど、この本は。でこの大蔵省の印刷局の、日本銀行製造100年記念っていうことで出した、歴史と技術っていう題で出してんねんけど、でこの本ね見たらですね、うん、番号書いてあるんですよ。ほんでこれ限定番号が書いてあって、みんなナンバーが振ってあって、これは535番なんやけど、これはね全然よそへ売り出さずに部内費っていうか、職員全部に、大蔵省のその時の職員全員に配ったよな。あとですね、うん、これ5桁なんですよ。え5桁の番号書いてあったんですよ、あの本とか見てたら。で5桁になってるけど、うん、うちらも525番やろ、ええ、ほんでこれがね、その番号はそうやけども、うん、おそらくそんだけは5桁分言ったら一番置いて1万、まあ約10万ですね、最高値は。あ、最高値10万か、うん、だけど多分ね、この5795というのは、これたまたまね、大蔵省の印刷局の職員じゃない人がもらった本。あ、そうなんですね。だからおそらくね、職員が500人前後でね、でそれ以外のその人で、例えばこの本に協力した人、郡司さんみたいに日銀の人とかね、そういう人らが持ってる。だからおそらくこれなんかも、そういうその職員とか、その局長とか、そういうとこから順番に1,2,3って振っていって、500万超えた自分のこの辺が一番最後の方やと思うね、ええ、番号として。うちの番号は525番かな、525番なんやけども、でこれはなんでうちが持ってるか言ったら、この時にその大蔵省の印刷局で持ってない札を、の資料を提供した人が、日本会社組合の当時の理事長やった田中慶法って言うて、倉田屋っていう古銭商や、でその人が資料提供してるんで、ほんでこの本持ってはるわけ。なるほど。でこの本をもろた、その息子、本人さんが亡くなって息子がこんな本いらんちゅうので、ほんで私が分けてもらったわけ。うん、だけどまあ当然そのもろた500人ぐらいの、その造幣局ね、印刷局の職員なんかでもね、ほとんどの人がこんな本逆にいらんと思う。まあ確かに興味ないですからね。ね、立派な本ではあるけども、それから自分が勤めてたいっていうその証拠に置いてるとか、それからこの中にいろいろ印刷局の職員がお札作る時の苦労話だとかね、そういうのを語ってるとこが随分あるから、そういう記念に大事に残してる人もあるやろうけどね、こんなもん全然いらんわと思ってる人もあるやろと思う。あ、だから今それこそネットやらで調べたら売り物が出てんのちゃうかなとは思うけどね。あ、うん、だけどこの本のね、面白いのはね、そういうその印刷局の職員のその苦労話、局内者の言葉って言うて、何本に40人ぐらいかな、人がいろいろそのこういうふうにね、その苦労話を職員が検査作業の苦労ですね、とかね、それぞれの立場でそういうのを書いてるのがあって、そういうのは結局そういう現場の苦労なんていうことは部外者には分からんことやから、そういうことが書かれてるのが僕らは逆に面白くてね、
まあ、自分らからすれば身内の話だしなってのがあるかもしれない、うん、でこんな話をよその人にしても分かってくれへんやろっていうような感じでみんな喋ってんだけどね、うん、だからそういう意味 でその続きで結局その印刷局が紙幣作って100年やからっていうのでその最初の紙幣から印刷局でやった例えば軍票みたいなもんとかそれから外地で海外から受注で中国から頼まれて作った札とかね、タイとか東南アジアあたりの札それから横浜証券銀行というこれは満州あたりで作った札だけどこういうもんみんな大蔵省の印刷局で作ってるからそれから朝鮮の札ね、うん、第一国立銀行とかそれからもちろん中国の連銀とか言ってその円形管理通貨と言われてる中国の札に見えるけども日本でその管理してた札みたいなものねそういうものが全部出てるわけよこれカラーでそれも割と表裏ちゃんと載せててくれてね図録日本の貨幣なんかは表だけ載せるとか表裏をちょっと重ねて載せるとかね、うん、そういうことしてるけどこの本はちゃんと表裏重ならんように別々に載せてるからねそういう意味でもこの本なかなか役に立つ本ね。なんかねここにはね、うん、透かしが入ってるって聞いたんですよそれからね後ろの方にねその印刷局のずっと今までの年表みたいなのが写真でずっと出てたりしてその後にね面白いのはこんなもんがついてる。おまけで。あ、切手ですよ。これ切手に見えるやん。これシール。シール。これちゃんとね、これ後で大きい、別にこっち出してもらうけども。うん、それ結局福沢と、ニトベと夏目漱石の表と、それから裏の、図柄の中の鳥やね、鳥とか富士山とか。やってる。それをシールにしたやつをね。あ、これは知らん人もいいですよね。小型シートにして。で、これが付録にして。だからこんなもんはこの本にしか付いてないから。お、すごいじゃないですか。逆に言ったらこのシールがなかなかみんな、そんなもんがあるんかって言って、札集めてる人でも、あ、ちょっと欲しいなっていう気になるようなもんね。それから、こういうページがあって、パッと見たら何のページやろうと思うけど、ええ、こういうのが何枚か出てくるわけ。ああこれ よく見ると真ん中に透かしがある。なんて書いてます？え？なんて透かしです？これはスキ入れ美術史って書いて、東海道五十三次の平塚とそれから名古屋城と薬師寺の塔とこれを透かしにして1枚ずつ。これにその新発行新銀行券発行記念シールっていうのとこれが付録についてるわけね。でこれが案外みんな欲しがるんやけどな逆にこの本はどうでもいいけどこの部分欲しいなとか言われるね。あーそうシールとかね、うん、で今はその印刷局でもこういう透かしやらの技術をみんなにも見せたいっていうんで会社組合 の催しなんかの時に協賛で出てくる大蔵省なんかのではこういう美術史その透かし入りの紙なんかをねそういう場所で1枚1000円ぐらいで売ってるね。なるほど、その紙使ってるんですね、うん、これはこの本用にだけの透かしやからあ、だからこの本はそういう意味でその案外こんな本が出てるということは逆にほとんどの人は知らないから、ね、知らないから別にほんで古本屋にしょっちゅう出てるわけでもないしねっていうんですけどもやっぱりこういう内部の本っていうのはもともと外部の人に知らせるつもりじゃなくても自分らの記録として取っとこうっていう気持ちがあるからね。
だから面白い。いいですね、うん、特にこの新銀行券発行記念シールでしたっけ、うん、これなんか大蔵省印刷って書いてますね、うん、もちろんそれからまあなくなってますもんね、今は大蔵省、うん、今は違うからね、うんうん、そういうところにあの希少性を感じる。だからこれがあの切ってやったら持っていいんだけどな、ね、シールやからね、うんうん、まあそういうわけで、うん、あの皆様はこういう本についてどう思いますでしょうか。まあこういう話を取り上げてほしい、ああいう話を取り上げてほしいという話があれば詳細も動画で上げていこうと思います。いつも見てくれてありがとうございます、うん、また会いましょう。こういうのはあの内部で作るやつはね、逆にあのものすごく金かけてんじゃん。あ、確かに、うん、あのどこでもあの会社なんかでも記念100年史とか言うたら その自分とこがこんだけ頑張ってたんやっていうところを誇示したいわけやからね、うん、古本屋で見たら5000円から7000円ぐらいになってました。え、5000円から7000円でした。あ、そうか、うん、なんで値段が上がるかもしれませんので、うん、ぜひ買っておきましょう。僕はだけど1万円以上出してるで、この本買った時、いやこんなんが売り物であるんやなと思って。あ、うん、皆様もぜひ本屋でいろいろ探してみたらどうでしょうか。いつも見てくれてありがとうございます。また会いましょう。バイバイ、うん。